宇宙でくしゃみをしたらどうなると思いますか？地球ではくしゃみをすると空気中に広がりますよね。しかし、宇宙では少し違います。宇宙船の中では空気はありますが、重力がほぼないため、飛び散ったものがその場に漂い続けます。さらに細かい粒が空気中に残り続けるため、とても危険です。実際に国際宇宙ステーションでは空気を常に循環させています。つまり、宇宙ではくしゃみをすると広がって漂い続けるのです。